さあ今回はちょっとね面白い形のカートトークとなりましたけども、はい、じゃあカートスタートっていうね、はい、なんですが、はい、今回は何をお話しするんですか。今回はですね、せっかくゼロスエイトの方持ってきていただいてるんで、はい、僕が気になったのは、まあ、ゼロスエイトって、まあ、どのシャフトと組み合わせるといいのかなと思って、ヘッドっていうか、ゼロスエイトは、まあ、アイアンで組んだとして、うん、ドライバーとかフェアウェイとユーティリティとウェッジだと何と組み合わせた方がいいのかなと思って。ああ、なるほどなるほど。これはでも万能じゃないんですか。万能なんで、比較的例えばドライバーなんかは選ばないんですけど、ゼロスのセブンとかだと、うん、こう例えば B プラスとか B の、あの真ん中大きくたわむ感じがイメージ合ってくるんで、45とかをこう好まれる方っていうのは多いですね。あ、なるほど、はい、40g 台の、はい、シャフトを好まれる方が割と使うことが多いと、はい、ゼロス8ですもんね、はい、なんか確かに、はい、重量帯がかぶってるじゃないですか、うんうんうん、軽量の方でも、はい、ゼロスで言ったら最重量ですけど、はい、NS シリーズで言ったら850になるから、はい、そこまで、重い方ではない、まあ、真ん中っていうところですね。ですよね、はい、なんかねこの辺って多分悩む方多いんじゃないかなと思う、はい、この違いは何ですかね。ですね、ゼロスに関してやっぱり大きくたわんで大きく戻るっていうのが特徴で、GH シリーズはそのたわみ幅っていうのが小さくて、ぐっと小さくて、割とこう平均的にパフォーマンスを出せるっていうところなので、ドライバーなんかは重量選びは同じでいいと思うんですよ。 40g 台後半から 55g ぐらいまでっていうところでいいと思うんですけれども、割とこう GH を選ばれる方はM プラスとかちょっと全体的にこうシャキッとした感じのシャフトを選ばれた方がマッチングが良くて、あとは MB とかね、ヘッドによっては。で、ゼロスに関してはやっぱりボールをこう安定感を出したいとか、割とこうまっすぐ飛ばすようなイメージを持たせたいんで B プラスだったりとか、あとはヘッドによっては M プラスであえてこうアイアンに対してフレックスを1個落としてもらって、たわみ感を出してあげて、ボールの上がりやすさっていうのをこう揃えてあげるっていうのもいいような気がしますね、はい。ゼロスエイトを選ぶ、人の中でですね、はい、まあ、選ぶというかこの選択肢に入ってる人、はい、ってことを考えると、これね、うん、当然カーボン、はい、カーボンシャフトも入れようか、はい、と思ってる方とも競合してくる部分があると思うんですね、はい。まあ、80g 台のカーボンシャフトとゼロスエイト、ゼロスエイトの方を選ぶメリットなんかありますか。横のばらつきがぐっと狭まるっていうところと、あとはこれ素材由来のものなんですけど、スチールシャフトの方がこうシャフトのねじれ、トルクが少ないので、こういうラフとかあとはバンカーとか悪いライから打った時のばらつきっていうのがやっぱりゼロスの方が圧倒的に少ないっていうメリットあります、ね。なるほどね、はい。それはあれですか、重量で6、7、8とありますけど、はい、それ全部同じ、はい、全部同じですね、はい。なるほどね、うん。まあ、やっぱりそのばらつき以外の、はい、例えばボールの上がりやすさとかいうところもカーボンとは遜色ない、はい、そうですね、かなりこれメーカー純正のいわゆるカーボンシャフトってあるじゃないですか、うん、大きくしなって50g 台、まあ、60、重くても60っていうようなところを意識して作ってるので、うん、しなり量とかボールの上がりやすさっていうのは遜色ないレベルで仕上げてます。なるほどね、はい。ということは、まあどちらかというとあれですか、その、まあ、適正弾道をクラブで作ってもらうというよりは、はい、ご自身のやっぱ振り抜き感とか、はい、球筋作りたいとかっていうふうに、まあ、はい、いわゆるテクニカルなプレーしたい、はい、その中で自分の実力をこう考慮して、はい、バラつきを抑えたいっていう人がやっぱゼロスは向いてるってことですかね。そうですね。あとは何だろうな、やっぱり、ボールのつかまり具合ですね。球の高さはほぼ同じで、しなり感もほぼ同じってなると、やっぱりこう気になってくるのがつかまらないっていうところで、やっぱり全体的にこうつかまりが悪くて悩んでるんだよなっていう方はもう正直カーボンの方が多分そこはやりやすいところだと思うんですね。なんですけど、ちょっとたまに出る左のミスが怖いんだよねっていうような方なんかはゼロスにしていただくっていうのもありだとは思います、なるほどね、はい。
じゃあもうちょっと突っ込みましょうか、はい、6、7、8、はい、ゼロス、6、7、8、はい、これ選び方なんかありますか。ドライ全体的なクラブの流れで重量を整えていきたいので、ドライバーの重量をベースにして、例えば 300g 前後、今も295から300ぐらいってちょっと重めの部類に入ると思うんですけど、うん、そういうのを使われている方はゼロス8で、 280g 台の方は7で、もっと軽い方は、6というような選び方、うん、まあ、今ドライバーでも 250g 台なんていうね、軽さもありますからね、はいはい、そういうところうまく対応しているのが06というのもありますが、はいはい、290、はい、まあ、280か90ぐらいかな、はい、ってなるとちょっと今一番多いドライバーの重量帯ですよね。そうですね、はい、一番8がなんかマッチしそうな感じしますね。そうですね、やっぱりここを、うん、あのゼロスの中では一番重いんですけれども、やっぱ80って今、うん、あのゴルファー層の中では中心に位置する重量帯だと思うので、うん、8を軸にして7にするのか、やっぱ8だとちょっと重量足りないから、例えばあのメーカーカスタムで 6S とかのドライバー使われてる方なんかは950とか、そっちの方に行って、うん、まあ、ネオとかですね。そうですね、はい、なるほど、はい、というように、じゃあ意外とゼロス8って聞くと、うん、なんか重たい部類に感じちゃうんだけど、はい、実際はそんなに重いわけでは当然ないし、そうですね、はい、ゼロスの中で重い、はい、だけど、はい、今のドライバーの平均値に刺さるものはこのゼロス8という考えです、はい、そうですね、なるほど、はい、皆さんゼロス8からぜひ出してもらえればいいんじゃないかなと思います、はい。